皆さんこんばんはっていう話ですね。オーディエンスの方一緒に頭を下げてありがたいですね。ファンキーカムということですね。通常であれば、どこか野外へ行ってですね、野外ロケという形でいつも観光してるわけなんですけど、はい、今日はね、はい、延暦寺のあ、そうだったんですね。そうだったんですね。そうなんですね。いいよ。年末特大号ということでございましてですね、ここは、電入社の東京のオフィスでございます、はい、外でやろうと思ったらですね、電入社サイトのスタッフが、はい、寒いよと寒いので、はい、中でやりましょう、はい、なるほど、うん、っていうなんかこういたりしますなんですかこれもこれはこれ、ね、ギーが気色が悪いギーがね、これちゃんと爪もついてんだよこれ。ええー。値札剥がしましょうよ。値札ごと飾って。ついてます。ついてます。転売するときにして。いや転売する気なんかい。マニアも変に。いやどっかに流通させるつもりなんです。近いうちとヤフオクに出てた。いや嘘でしょ。そんな感じで、送ってみたいと思います。それで年末特大号ということで、アミちゃんに来ていただきました。はい。はい。ありがとうございます。はい。はい、それから。岡田解説員で、はい、それから美貌姉さんでございます、はい、ということで今日はですね、4人でやってみたいと思いますね。だいたい尺としましては3分ぐらいずつあれだからもう切らないとそれそうそうですねそろそろもうあじゃあごきげんよういつもの大体まあまあまあ大体いつもの調子で雑談をですね、はい、交えながら、こういう話であるとかね不思議な話なんかをやってみたいなと思うわけなんですけど、今日もなんかやってたね怪奇特番ね。やってましたね。珍しいですね。珍しいね、まあ今の時期はね特番がこういろいろおせおせで入ってくるってのは分かんなくはないけど、ね、何も今やんなかった今やんない、なんかリアルカッパとかやつあそんなのやってたんですね、この辺が砂漠化した人じゃないですか違う砂漠化ってあれお水があるから岡田さん砂漠化じゃないですか。そうそうそうカズデラ湖みたいなオブラートに包んでるようにひどいこと言ってますね。小さいシコツコンシンデレスポットが頭にまああの怖い人たちすごかったよ。なんかね、カッパみたいなのがこう、ちょこちょこっているのよ、ええ。で、そこをずっとズームしていくじゃない、ええ、するとね、ヒャッヒャッと泳ぐんだよ、水の中。泳ぐの？うん。へぇー。あの、潜水でヒャッすごい早い、ええ。あ、面白いな、あれ。あれ、いいや、作りでも面白いから。ちょっと、今のところピー入れましょう。ダメですよ。いや、あれ、でもああいうの面白いなと思って、夢があっていいですね。そうですね。まあ今カメラ持って歩けますからね。そうなんですよね。手軽ですよね。そうですよね。だから、そうすぐパッと撮れる、だから写真にしても動画にしてもね、変なものがね、こう撮られやすい状況にあるね。そうですね。あるよ。ということで、そういった話をして、やってみますか。やってみますね。なんかあった最近。何この振り。なんかありましたか。でも頻繁に心霊体験してるわけじゃないですよ、ね。いやさせたいんだよ。俺なんかこれハマったほら。でこの間のでもロケハンのさ、僕もそうそういうのなんですけど。ひどいです。いややってよっていうことももんでもないですけど、パンケさんもいたんですけど、ひどかったですねあそこ。あすごいひどかったですね。あれねアトラクだったら行きますよね。あのね、奥多摩の方に向かって奥多摩湖の方に向かっていくと、うん、奥多摩湖の手前に、直前にもうそこ出るとすぐ左側があると奥多摩湖っていうトンネルがあるんですよ。そのトンネルをちょっとこう青梅川に戻って、はい、少し行ったところでね、なんでこんなところに何この踏切っていう踏切があるの一個、うん、車が一台ギリギリ、ちっちゃい、ちゃんと遮断機降りるんだよね、はい、でそれをこうゴトゴトゴトって渡っていくと左側がガーッて谷になってて、でそこから先もう行けませんなって、ロープがあった、
でそこに車を置いて2人で LED の照明を持ってずらずら山道上がっていったんです、ね、はい、そう怖かったですよ、林に囲まれて怖かったでしょ、お母さん母さん怖かった、初めての使い物、いや女がおじちゃんが怖いところに連れて、悪いおじちゃんが連れてでそれをねずっとこう歩いていくと、まあこうぐーっとこうくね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 行くさ、はい、なんかあれだよな、変な石碑みたいなのがあったりするんだよね、なんか、はい、なんでっていう、うん、あるで、それずっと上がっていくと突然右側がポーンと開けるのよ、はい、でその開けたところをこう照明当ててみると、うん、こうなんていうの、切り株だけが残ってるんだよね、いくつもね、そうですね、内心に囲まれてるんですけど、そこだけでこうだからダーッとこう開けてるんだよ、うん、でそっちへ、うん、そっちへこう踏み込んでってみると向こう側がドーンと山肌があるわけ、うん、こうねずっと来て、まあ上り調子だからずっとさ、はいはい、とそこからこうずっと山肌があるんだけど、その山肌の中腹に何かあるんだよな、うん、ほんでそこにこう照明当てると、はい、あれ結構大きいよね、でかかったですね、ほこらがある山肌に、うん、あんま良くない感じです、うん、道の途中とかでもない、そう、うん、あ道の途中じゃないんだ、山肌にポーンと行けないんです、はい、こってある感じ、うん、もう本当のだからほこらがそこにドーンとある、はい、古いよね、古かったですね、うん、ほんでそこに行くためのなんかこう道みたいなもんない、え、じゃあどうやってそこに、うん、あそんなにねこんな急激な崖とかじゃないんで、うん、上がっていこうと思ったら行けるんだよ、本当に草むらに足を入れていくような感じ、なんかあれですかね、あの多分林業の人たちがもともといたんじゃないですかね、そこ岩津の山の民、ね、そうですね、それで多分そういうものを食べたらいいですかね、うん、俺はねそこをちょっと聞いてるのがね、それをずっと入っていくと廃村に出るって聞いてるのよ、ある集落に、うん、で未だにその家であるとかね、そういったものがそのまんま、うん、こう崩れた形で残っててっていう話を聞いてるのね、はい、うん、だけどとってもじゃないんだ、そっから先はちょっと嫌な感じでダメだってね、無理ですね、道はあるんですか、あるある、あります、じゃあ暖かくなったらぜひ、暖かくなったら、はい、うん、完全装備で、ね、まずは亜美さん、いやもう怖いですよカメラつけて、真っ暗で林に囲まれてて、ね、本当にあのこう暗視ゴーグルをそうですねつけてもらって、手配してつけてもらってじゃないです、みんなで行きましょう、なんで一人で行く感じなんですか、顔 CCD は向けて、いやそういやもちろん別に見てますよ、カメラクルーすら言えないじゃないですか、見てます見てます、いや CCD じゃない、後ろの人誰、後ろの人誰って言いながら、いやいや、やめてください、やめてください、アミさん、アミさん、アミさん、どうしました、一人じゃないから、いや一人の方が深いんですよ、それだったらそうじゃなくて後ろの人がちゃんと、いやじゃあ僕の背後にいつも誰かいるみたいなやめてください、いないですから、後ろの人そういうところにと活性化するから、いや違う違う違う、友達活性化しようがしまいがまず後ろにいる時点で嫌なんですよダメですもん、一、うん、人で来ましたね今日もね、原付に乗って一人乗りなんかすごい原付は一人おまわりさんに呼び止められた、呼び止められたことないです、ダメ後ろに乗っちゃう、何戻ってるんだよ、いやどこに乗るところがあるんです原付の斜め後ろに、あちょっとずつこうやって、うん、後ろの人すごい腕力です、はい、いやそういう話じゃない、違うんですじゃあそういう怖いところがあったの話ですから、ね、それはそうそう不思議ですね、それ、うん、でもまあその生活の名残なんでしょうね、そこは多分ね、ちゃんと生活で使われたのかと思うんだね、で踏切だときちっと作ったことを考えればね、おそらくそういうことなんだよ、で、うん、こっから先営林所管轄っていうまた例によってそういった看板が出てるんだけども、うん、だけども、立ち入り禁止ではないんだよ、はい、うん、車両乗り込み禁止、あ、うん、乗り入れ禁止になってるってだけで、それでまあそこをねとりあえずざっと取ってちょ戻ろうよって言って戻って、はい、またその踏切をことごとこ出て行って、はい、でそれをこう右に行くと奥多摩湖へ行くの、はい、奥多摩湖の方へ行って、で駐車場誰もいなくてね、そうですね、ね車1台ぐらいなんかカーテン閉めてる車がいたけどね、あれ窓叩いてやがって、いやダメですね、ダメですね、中で忙しそうそれで何いやまあね、そんなのが端っこの方に一台止まってるんだけど、あとはもう全然いない、一台もいない、でも勇気あるの、山奥に、でね、まあ、そこに車止めてちょっとトイレ来てねって言って、トイレが、まあ、まあ小切れのトイレがあるんだね、はい、前にほら西浦さんと行ったところですよね、
このカムの収録で、うんうん、そうそう、で前に西浦さんとここにカメラを置いてここに急いでこういう感じでこういう手で撮ったんだよっていうのを説明して、はい、で帰り際車乗ろうと思ったら、じゃあトイレ行こうかって言って、まあ、一人だったら嫌だけど二人で行くならいいよって言って入ってったわけよ。だからまあそういう観光地のトイレだからさ、それなりにこう勉強もガーッといつもあって、はい、でなんかこうガム死骸がほらね、クモの巣に引っかかったりとかさ、そういう山の中で、山の中でさ、感じじゃない、で用足し終わって、アミちゃんが先に出てったんだよ、手洗って出てったわけだ、はい、俺がその後ろ追っかけ出ていく感じだったからな、そしたら俺がその、まあ、用足し終わって手を洗ってアミちゃんの後ろ姿が見えた時に、うん、俺のすぐ横に左手にあった個室があるね、その個室っていうのはなんか障害者用のちょっと大きめの個室なんだよね、うん、一番端っことか、うん、そこの中からヒーヒーって聞こえたんだよ、うん、響く感じです、うん、で聞こえたんだよね、はい、え何今のって言ったんだよな、僕もがっつり聞こえちゃった、うん、2人で、うん、それでえ今えこっちから聞こえたよねってまた2人で戻ったね、はい、中入ってで戻ってこんなことあったよねって言ってたらすぐ俺たちのすぐ近くにヒーテーマとこれあれ撮っときゃよかったなみたいなそういうそんなもんだよね、そういう時も限ってね、そうですね、撮れたりすぐ逃げました、逃げたね、これダメだね、これいかないね、これダメですね、うん、そんなそこでね、うん、だから、次の暖かくなってからの野外ロケはその山の中の祠の前の広いところ、うん、え頑張ってください、いやだから応援してます、いや違うんですよ、一人で行くわけじゃないですか、いやいやいや、みんなで行きましょう、僕もです、僕も神奈川から出ちゃいけない、いやどんな向いてるんだどうなるんだろう、出たらでもちょっとあれですね、面白いところですね、そうそうそう、ちょっと面白いね、特に何かあったわけではないと、もちろん、ね、ないんだけどね、だけどちょっと変わったところなんで、うん、そこに、オットセイの着ぐるみをなんで何のロケですか、雰囲気のある場所に行く意味がなくなるいや歩きにくいと思う、いやそういう問題じゃないんですよ、多分違うと思うんですよ、ちゃんと手ついて OK だから、そういう話じゃないんですよ、違うんです、はいはい、こういう感じで、はいその VTR 見たらちょっと面白いですね今いや否定しようと思ったんですけど面白いです、芸能としては美味しい、ちょっと面白いです、はい、面白いです大人が4人ぐらいでこれ全員落とすで、姉さんだけは頭にポンとピンクのリボン、あいいですね、女の子だよっていいですね、4人で、はいね、行って、ね、それで何やるんですか、ね、今考えてますよね、そんなことないけど、どんな嘘つこうかと、いやいやいや、そんなよ、ちゃんとその放送があるんだ、ちゃんと大丈夫だよ、それは行って、ちゃんとセッティングして座って、うん、笑いなしの階段階がそうだよ、触れちゃいけない、触れちゃダメ、格好に触れちゃう、いやいや格好触れるってそれだと見てる人笑っちゃうから、ね、だからカメラ回したまんまの状態で無言でその着ぐるみを脱ぐ、一人ずつ脱ぐの、脱いでよいしょって言いながらこう脱ぎながら階段を下りるそれでですね、この間そうそうそうこの間って山のそうですそうするとテロップしたら笑ったら呪われる。呪われる。なんか年末にやってるのに似てる。言っちゃった。テロっぽいですね。僕はいろいろ問題あるんで加担できないんですけど。それは春先にやる。春先に。何の脈絡もない。まあでもちょっと寒いといけないとこですね、そこは。寒いと嫌かな、そうですね、ちょっと遠い、でもね、あれはね、あったかくなったらなったで今度蚊とか、ね、虫が来るよ、ね、あの光当ててやる、だからちょうど春、そうですね、うん、春あたりがちょうどいいかなっていう感じだな、うん、遠くからこうお経の声が聞こえてきたけどね、いやもう先に言わないでください、行きにくいじゃないですか、ね、本当にそういう作りでそういう失礼してやろうと思ったって今のって全部台無しだよな、ですじゃあなぜ言ったんだいやそういうだから、うん、あれはしてないからだよ、いやガチガチ で、そうですね、全部だから手の内を明かしていくという、ね、
そうですね。何の集まりだったっけ。いや、割と雑談9割、ね、雑談ね、そんな感じになってるね、はい、まあでもね、本当にちょっと面白いところがあるんですよ。そうですね、楽しみですね。だから前にも言ったと思うんだけども、見てる人の中でもね、こんなとこありますよ。ああ、そうですね、うん、こういうところいいですよっていうところをぜひ教えていただければ行ってみたいなと思います。そうですね、うん、ただね、その6個の山の中とかそういうのそうですね、移動可能な範囲で、移動可能な、極力ね、なんか喧騒の音とか入らないようなところの方がありがたいですね。いや、難しいんだよそれは、うん、そうね、人がいないとこ、うん、車があんまり通らないとこ、そうですね、ね、いろんな雑音が入らないとこ、ね、まあある意味いろんな雑音が入ったりもするわけ。やめてください、ね、うん、あ、そうですね。だってあれだって、この間メッセージ来たよ俺、前に俺、アミちゃんとやったの、黒山さんたちのさ、あ、言っちゃったわ、俺P 入れましょう、うん、ね、はい、いいのか言っても、あ、ダメなんだよね、え、ダメだよ僕に聞かないでください。で、そこで撮ったやつもほら、なんか音がずっと聞こえてたじゃね、なんか、うん、あれ、撮れちゃってたんですか、撮れてたんだよね、あれもね、あ、マジか、うん、へ、うん、それでそれが何なのって、なんでなんだろうねこの音って言ってて、休憩時間にこのですね、階段バカの2人がですね、それ確認しに行ったんだよ。行ったのこの2人、有能なスタッフさんすごいです、ね、なんでよく行くよねと思うんだよ、ただ俺たちがこう語ってたところの後ろにお地蔵さんがあったでしょ、お地蔵さんのちょっと後ろに公衆トイレがある、そのトイレがね、すごいんだよ、もう行きたくない、ものすごい、行きたくなかったな、すごいよ、すごい、もうね、俺はそこで用意させてるんだけどね、はい、大きいやつを、はい、なんだけど、どっちでもいいです、詳細にはいい、行っただけでいいです、はい、バスバスっと、あ、大丈夫、効果音大丈夫です、今ピーを、ピーだと思ったらややこしいことになる、何を言ってるんですか、もっとダメだ、で、そこはね、はい、照明がないのよ。そうなんだ。だから用足しに行く人は懐中電灯持ってかないと、そうですね、行きたくない、そうそう、だから懐中電灯こう超えたままか、ああ、もっとあったでしょやり方で、下手にこう口が緩むこうパーみたいな、いやいやいや、どこで話膨らむ、何を、今のところが膨らむ、ちょっともう助けてください。これはもう大変ですね。大変ですよ、すごいんだから。さっき担々麺辛いの食べてた。ああ、そうですね。辛いのも聞いちゃった。もう、エンジンかかって。エンジンです。エンジン。3000回転ぐらい。そうすると多分違う。そうそう、ガスをかかり始めて。まあ、それで、僕らがいる現場自体がもう奥の奥の方だったんですよ。細い道は。そのさらに奥だから、もうさらに暗いんですよ。もうすごい嫌なところで行きたくないよと。本当にね、街灯の類は全くないのよ。で、こう俺たちの左側には、まあ、ちょこっとした藪があって、その藪の向こうが藪っていうんじゃないよな、草っぱらってるんでしょ、ね、ちょっと背の高い、はい、その向こう側がすぐちょっとこうぐーっと谷になってる、うん、そんなに低い谷じゃないんだよ、川が流れてる、だから温泉に常にこうサラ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 っていう水の音が入ってる感じなんだけど、なんだけどその音に混じってっていうさ、甲高い人の声みたいなのがさ、聞こえてるわけよ。で、オーディエンスの人たちにも聞こえてるわけよ、それがさ。あれ、聞いてたんだよな、一緒に来てたんだよな、聞いてたんだよ。そしたら、なんだろうねって言ってたの。その休憩時間に、俺、階段バカ二人が見に行ったから、確認しに行ったの。そしたら、やばいですよ。やばいですよ。何が、やばいですよって何だよ。って言ったら、さっきの音の正体が判明しました。詳しくはウェブでよろしく。今言いましょう。気になってしょうがない。ものすごい気になってるんですよ。いやいや、でもね、まあそれはここでやってもらっても、実際のその鳥の回を見てもらった方が面白いと思うんだけども、分かりましたっていうのよ。何だったって言ったらね、その例の照明のついてないトイレの中の1個だけある個室があるね、俺が用を足したバリバリって、それ大丈夫です。そこの扉が開いたり閉まったりするときの、結構厚みありますよ、ね、うん、そうです。あと単純にさっきも言ったんですけど、僕らがいる現場を通らないとそこのトイレ行けないですね。風でなんか動かない、もちろんもちろん。それがずっとこう常に、そうだからすごくいいとか言ってる、
一方に行くのはああいうの癖がありますから、うん、開けといて使った後、うん、開いたつもりで、ね、行ったのがキューッと行くならわかるじゃないですか、うん、また戻ることじゃないからね、ないですからね、うん、そうですね、個室の中に窓もなかったの、風が通るような作りでもなかった、そうですね、通ったとしても相当強くないと、うん、開いてしまってしまい嫌でしょう、そんなところ、またねちょっとあの回をある程度重ねたらまたそこでやりたいなと思ってるんだけど、まあ別にね本当にちょっとねこう、おかしな噂があるところでもなんでもないので、うん、ないんだけどもね、ちょっとね実はねそのこの間行ったね、はい、その KS 滝、はい、めんどくせえな言っちゃってピー入れてもらった方が楽ですね。でね、そこに関してね、俺があのこの間ね10月に行った沖縄で、はい、ユタに見てもらったんですけど、こっちからの情報っていうのは全く落とさないんですよ、はい、俺の名前と、うん、それからまあその芸名である芸名と、うん、だけかな、はい、うん、そしたらね天狗に何かなぞられたところへ行ってますねっていう、でそこでね本当はそっから先へもっと踏み込まなくちゃいけないところへ行かないで帰ってきてるって、で、うん、それはね一回ちゃんとそこの奥まで行ってことをなした方がいいですって言われたのよ、お察しなんだか分からなかったわけ、そこのね奥に天狗滝ってのがあるのよ、あそこから上に、で俺が自分で一人でロケに入ってる時ちょっと気持ち悪くて、昼間だったんだけどね、だけど人もいないしちょっとここから先一人じゃ行けねえなっていう感じで行かなかった、でそのロケの日も行ってない、この階段ばかり二人がでもそこに行くといいことが、呼ばれてるって言うんだ、そこでそのなすべきことを最後までなしてきなさいっていうようなって言われた、行くと多分なんかもらえると思います、天狗つぶてかさんか、いやいやいや、なんでそんな嫌なことが、物理的なもらえるの話だったんですね、そうそうね、もらうというか食らうというか、そう食らう感じで、サビとか天狗になってそれ始末料へねえから、それ大なし、そうどうしちゃったんだろう人が変わったような、もう今それをここで言われてる時点で全て大なしまあ一回行きましょうよって、うん、そうですね、でも昼間と夜やっぱり旅行見た方がいいと思います、まあ、そうだね、夜怖いよ、すごく怖いよな、怖いですね、ね、まあ頑張って、だからなんで僕一人で行く感じの大事一人じゃない、そういう話じゃないんですよ、じゃあパンキさんが行かなきゃな、いや、言ってないですよ、ねえじゃないです、後ろの人と会話しないのか、いや、いるわけじゃないですけどね、はい、いや、その、あの、仲良くしてくださいよ。仲良くしてください。嫌だ、ここに当たるから。その辺に刺さってるやつ。刺さってる、こうなってる。あんまりこう、右向いたり左向いたりしないから。ちょっと痛い。ごめんなさい、ごめんなさい。俺、誰に謝ってるんですか。はい、という感じでございます。では、あの、ニブさんと続きますので、はい、よろしくお願いします。はい、それではですね、ここで、二つ目。はい。さっきと同じ手で。はい。ね、さっきと同じ手でっていう前置きしてさっきの流れに入るの嫌だよね。すごいよね、それもね。同じ手で持っていけること自体がすごいとは思うけどさ。うん、うん、じゃねえか。うん、そっけないぞ、みたいな。冷たいよ。なんとファンキーさんのコップだけお茶がなくなっているという。いや、なくなってるよって入れてないんでしょ。え、入れてくれたの、あ、入れてくれたの、今言いました。帰ってきて俺のが入ってないじゃん。どういうことなの、いじめです。いじめです。アムちゃんが俺を嫌ってることは知ってるんだ、いや、そんなことないです、大好きです、電話出ないですそんなことない、愛してます、愛してます、ラブラブラブライクじゃない、ラブライクわかります、階段やってるよそんな振りなんですよこっから入れるんですよ、じゃあって言いづらいですね、入れたらすごいですね、あのね、その動画に何か映っちゃったとかさ、はい、ビデオがどうとかさ、はいはい、まあ、動画っていう言い方って昔はなかったからね、なかったですよ ね、なかなか、うん、ビデオとか VTR とかさ、はい、なんかそんな言い方だったでしょ、はい、その前は8ミリで、ね、はい、
でまあ8ミリの頃からさ、ね、あるんだよなこれって。ありますね。あるのよ、はい、あのね8ミリってあれってあの普通の一般家庭用に普及したやつってのは何分もないんだよね。うん、何分だと4分とか5分とかしかないんだよね確かね。あ、そうなんですか。そう、それで動力音声動力になってるやつっていうのは一般家庭用にはなくて、うん、へー、うん、だから無音なのよ。あ、じゃあ本当にあのあよくテレビで昔の8ミリで音が入ってないじゃん、うん、そうそう、チチチチチチっていうの、あれが要はその部分を、うん、あの小回りするみたいにこうガーッと、小回りじゃないよ小回りするみたいにいや今毒矢を当たりましたけど、ね、し毒をつけたやつを、はいはい、だからチャップリンとかの音がないんですね。そうですね、当時は。まあそうです、まあ、あの頃はほら無声映画、ね、無声って言ってもあの無声じゃないんだけども無声映画って言ってね、それで我慢しなくていいんですよ別に。そのために弁士ってのがいたわけ。そうです ね、昔はその映画のシーンに合わせた、はいはいはい、ね、こう今ベンでちょっと行こうと思ったんだけどやめとくわけなんだけどであのじゃあスッと行けばいいのに行かないんだよ。行かないとこはいい、いいですね。そうなんだよ。でね、昔俺が田端に住んだの、はい、小学校の3年生の時にね、はい、うちの近くに俺ね、前にラジオでもちょっと話したことあるんだけどね、国鉄の、要は国鉄だから公務員だよね、はい、で公務員宿舎っていうのがいっぱいあったの、はい、その中のある一軒の家があってね、はい、でその俺はその頃よく俺が遊びに行ってた家なんだけども、そこの親父さんがね、たまにまあ、今でいうところの JRF と昔でいうところの国鉄貨物かな、はい、の機関車の運転士だったのよ。 EF13 ってね、それも、ね、今あのてっちゃんたち茶釜茶釜って言ってたから、ね、あのほら機関車のことを釜って言うのよね、はい、で茶色い釜のこと茶釜って言うのよ。それのもう前にこうデッキがこうドンとこう飛び出したタイプの、もう本当昔の昔からのやつだよ、それの運転士だったわけ、はい、で俺たちよくその僕の機関区なんかに行ってそれをこう整備してる最中中に乗っけてもらったりしてたの。で、ある日ね、中村君家には8ミリはあるかいって言い出したから、はい、8ミリって何って言ったわけよ。そしたら、あ、そっか、じゃあ見せたけどねって言って、その本人の、俺のその友達の同い年だ、同じクラスの、はいはい、やつの小さかった頃からなんか正直って見たかなってそうでしょ、まあそうです ね、こんなちんちくりの頃のさ、のやつを永遠と見せるんだ、これはね拷問に近い拷問です、ね、うん、音も何にもないって言ってる真っ暗の部屋で、で何本も見せて、うわまた来たと思って、子供ながらに思って見てたらね、あれと思ったの、っていうのはね、その彼が畳のある部屋の、多分そこの家じゃないんだね、多分ね、どっかの親戚の家かなんかなんだろうけども、畳のある割と広めの部屋の真ん中で積み木かなんかでこうベチャンと座ってさ、こう遊んでるシーンなんだけど、でこうやってるシーンのに被るようにして後ろにばあちゃんがいるのよ、それが後ろの風景がこう透けて見えてるわけ、おばあちゃん、おばあちゃんが、でやつがここにいるから、おーって呼んで、で、あれは、それ、その子、オー君って言うんだよね。あれ、オー君のばあちゃんって言ったんだよ。あれ、ねえ、お父さんって呼んでるわけ、お父さんって。で、どうしたここから、子供たちに見せるだけで、本人いねえんだからさ、ね、で、どうしたってガーッと開けるじゃない。と明るい光がパッと入ってくるんだよね。その瞬間に、その投影してる、スクリーンに光がこうバーンと当たるから、斜めに半分バーッと見えるね。そしたらその斜めに半分見えなくなったんだけども、これちょっといや難しい変な言い方なんだけど、見えなくなったってことは明るくなってるんだよっていうことなんで、明るくなってるところにばあちゃんが立ってるんだよ。リアルにガーッとね、そこの後ろの灯をガーッと開けて、どうしたって言って、暗幕が張ってあるんで、どうしたふっとこう
それをこうめくってあげた、うん、おじさんがね。めくるとそっちから明かりが入ってくる、うん、それがドーンと斜めにドーンと切るようにドーンと白くなる。そこにばあちゃんがいるのよ、うん、こうやってこっち向いているわけ、座ってんのこちらに、はい、部屋の隅に 角に、はい、でうわーっと思って、はい、ここでそのおじさんが、そしたらその王くんがね、はい、お父さんあれちょっとお父さん今明るく見えないって言ってるしね、カラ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 って終わっちゃったわけ、はい、君が、はい、それでどうしたって話して、いや今なんかおばあちゃんがどうのってこう言ってんだけど、はい、よくわかんねえな、じゃあもう一回見てみようかどうのって言ってるうちに、もうこう見たらもうそのばあちゃんリアルばあちゃんもういなくなってたんだよ。で俺そのことをね、はい、まあその後外出てその奥の二人が遊んで、はい、でちょっとこう高いところからその奥行き感覚を一望できるあるスポットがあるんだよ、はい、でそこに今奥行き感覚っていうとさ、もう新幹線とかばっかなんだけど、その頃はもうとにかくもう機関車なんかいっぱい止まってたわけ、で貨物列車のこうあれを連結をね、ずっとこう配列をやるとこだったんで、それさらにも見えるわけです、うん、それをこう2人でね、土手の通りこうやって座りながら、ねえ奥君、さっきさいたおばあちゃんってあれは奥のおばあちゃんなのって言った。知らないっていうね、うん、知らないって、うん、で奥のおばあちゃんどこにいるのって言ったら、俺はその頃ばあちゃん元気だったから、北海道ね、北海道元気だった、奥のおばあちゃんどこにいるのって言ったら、うん、うちのおばあちゃんも死んじゃってんだよねって、死んじゃったらいないんだって、僕が生まれる前に死んだんだって言うんだよ。いや、じゃあさっきの部屋の中にいたばあちゃんは誰って言った、うん、ばあちゃんなんていないって、って。いや、いないってじゃなくて、さっきあのおじさんが入ってきた時に部屋の中にばあちゃんいたでしょって、あのばあちゃんは誰なのって聞いてんだよって、あの映ってたばあちゃんじゃなくてねって、部屋の中にいたばあちゃんは誰って言った、うわーって泣き出したの、うん、で、なんかバーッと帰っちゃったの、家に、それからね、なんかね、口聞いてくれなくなったの、俺と怖いこと言う人だから、うん、口聞いてくれなくなったの、まあそうしてるうちに、まあこれごめんね、この話は尻切れトンボになっちゃうんだけど、そうしてるうちに俺ほら沖縄に俺越しちゃったんで、とそれまあそれっきりなんだから俺、その王くんとは、まああのあえて送り込んつんだけどねって言うんだけど、なんで多くんってするんですか、ここまで伏せてきたのって言うんだけど、いやこれ見てたら連絡欲しいなと思ってなるほど、多分見てねえだろうけどな、そのあのフィルムに映ってたおばあちゃんと、うん、そのお父さん帰ってきた時にリアルにいたおばあちゃんと、うん、同じ方法、いやそれはね、同じなのかって言われたら全く同じとは言い切れないの、なんでかっていうと、うん、そのフィルムに映ってたばあちゃんってのは本当に半透明、でもちゃんと着物を着てて、うん、ね、で着物を着てなんかなんとなくちょっとこう灰色っぽい黒っぽい感じの着物を着てて、それでそのおその奥くんのね、うん、いいじゃねえか小栗くんで、小栗くんのこう横にこう座って遊んでるところをこう見てる、こういう感じでこう映ってるんだよ。うん、でそれがこう動いたりしないんだよね、このまんまで後ろの風景が透けて見えてる。じゃあそのばあちゃんとリアルに、そうリアルにっていうかさ、いたばあちゃんも同じなのかっていう確証はないな、うん、でも着物着てたんですか、着物着てる、じゃあ同じお母ちゃん、うん、同じかもしれないですね、うん、そんなことはね、だからその8ミリ、ね、8ミリのものです、ね、うん、僕最新の話をしてるんですよ、本当動画の話、うんうん、あのまあ仕事は IT 関係なんで、うん、あのちょっと変わった仕事を結構やってるんですよ、はい、医療用具の開発してるとか、あとは、まあ、あの携帯のブラウザーの開発してる、うん、ある時ちょっと面白そうなんで、あのセキュリティのシステムをやってる会社に入ったんですね、うん、で、まあ、ビデオで撮ってるじゃないですか、うん、映像を焚いて、うん、今やっとデジタルになったんですけども、あれ撮るとすごい量なんですよ、あのずっと24時間バッチリ撮っちゃうと、うん、それでタイムラプスって言って、よくあのコマ送りのありますよね、1秒に1枚ぐらいずつ撮る、 あれタイムラプスって言って、うん、ああいう撮り方をするんですよ、それで、貯めていくって、だからビデオテープ1本で1週間とか、うん、あの昔は撮れてたんですよ、うん、であれ、最近強盗に入るとあのデッキごと持って帰れたりっていうのが正しいですね、それであのデジタルのやつを開発して、でちょっと面白い機能を入れてたんですよ、こう人を認識する、はい、で、まあ、まだちょっとロジックが頭に入ってるんですけども、人が入ってきたら撮り始める、うん、でその前から10コマぐらい撮ると、
で当時のパソコンですと、まあ、秒間10フレームぐらいしか撮れないんですよ、うん、テレビとか映画だと25フレームとか撮れるんですけど、うん、まあ10フレームでもタイムラプスなので全然数が撮れるんですよ、うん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 、でサーバーにどんどん落としていって、で秒間10枚ぐらいなんですよ。でまあちょっとお化けの出る会社だったん で会社中にカメラがあってテストでずっと撮ってるんですよ、うんうん、外とか会議室だとか、まあ夜中こうプログラム組んでると、まあ、人のいないとこずっと撮ってるわけですよね、うん、そうするとあの今の顔認識とかありますよね、よく変なとこ顔認識しちゃってる、うん、あるカメラだけあのやたらにデータ撮れてるんですよ、うん、おかしいなと、これもうバグだと思ってまずカメラの設定見に行ったんですよね、うん、それでカメラをこうやってやって反応をこうやって見るとあれ手こうやってやってくれて反応しないんですよ、うん、やっぱり大体人のぐらいのがこう入ってこないと反応しないんで、でおかしいなと思って、でだいたい時間帯が決まってるんです、うん、夜中にだいたい動いてるから、うん、あこれ分かったと、あの軌道とかも似てるんで多分高速がそば走ってたんで、うん、夜中にトラックとか走るんでそれの明かりが多分、まあ、角度で拾って撮ってるんだろうなと思って、うん、フィルムみたいに動画で再生した時にある程度のところで止めてコマ送りで、まあデジタルデータなんで1枚ずつこうやって見えるんです、うん、で、あれもう映ってないなと思ってバーッと送ってて、そのうちあこれやっぱおかしいと、もう一回プログラム見直そうと思ってマウスカチャカチャカチャってやったんですよ、そしたらパッとなんか映ってたんですよ、うん、あれなんか映ってると思ってこうやって戻したら色はなんかグリーンとか紫とかこう、うん、よくあのノイズ見たく見えるんですよね、うん、もうあの苦しんでる顔の男の顔が1枚だけ入ってるんですよ、うん、でそれ以外は何に反応して撮れてるかわからないんですけども、うん、夜中の2時前後1時間ぐらいたっぷり毎日動画が入ってるってことがありました、うん、だ僕もわかんないんですよ、自分のプログラムで取り込んでやってるんで、ボードのあの制御とかも全部自分の組んだものでやってたんで、うん、それがノイズかなんかっていうのを見たんですけども、うんうんうん、そこに物があるんですよ、うん、データを見ると物があるっていうデータになってるんですよ、うん、だから何があったのかなと、まあ、そこのビル自体はちょっと不思議なことが随分あったんですけど、うん、だからデジタルでそれ映ったんで本当にびっくりしたんですよ、不思議だね、不思議、うん、そこまでたまたま見つけた、うん、あの日本各地にあるさ、うん、よくあの特に田舎なんか、まあまあもちろん都内なんかもあるけど、うん、道路の上にこうカメラがあるんですよ。Nシステムとか、はいはい、あのオービスとかじゃなくて、普通の街頭カメラがありますね。うん、街頭カメラがあるじゃない。はい、特にあの田舎の方に行くとね、峠のこうなんていうの、入り口のあたりだとかさ、なんかあるんだよな。はい、福島県だったかな、なんか東北の方のある割とこう豪雪地帯のね。峠の入り口のところに一本そういったカメラがあるのよ、ね、そのカメラがその要は峠側をこう映してるんだよな、うん、峠側っていうかその山側っていうかを映してる、はい、そんなに遠方まで映るわけじゃないんだけども、そうだね、距離にすると100メーターぐらいまで見えるのかな、それがまず24時間ずっと映してるのよ、ね、はい、冬のもう雪が積もってるだけど、その日は、ね、雪が降ってないんだけど周りは真っ白になってる状態なんだけども、そこにね、うん、ある時間帯からボーッと何か出てくるんだよ、うん、ね、ボーッ出てくるんだよ、それだんだん形になっていって1時間ぐらいかけて女の形になるのね、すっごいゆっくり、うん、女の形になって、しかもそれはっきりだよ、はっきりと空中に、しかもね、本当にそれが当たり前の縮尺で言うと3メートルも4メートルもあるよ、大きいので、それがぬぼーっと立つのよ、わーっと立つの、そのまんまね、4時間ぐらいずっと動かないとそのまんまいるので、また少しずつ薄れてって完全に消えてなくなるんだよ。だからね、俺前にもなんかでさ話したことあるんだけどね、その幽霊が出る、幽霊を見たっていうもの自体が本当に人間的な意思を持ったものだけだとは限らないよな。うん、そうですね。俺あれはだって
もしね、最初に形作られかけてるところを通ったら多分誰も気づかないだろうなと思う感じなんだよ。ガスか、そうそうそう、ガスってるのかなっていう感じですよね。リアルにね、あれを見たとすればかなり恐ろしいもんだと思うよね、あれはね。だって道路からうわーって立ち上がってんだもん。あ、道路から、そう、それでもううわーって背が高いよね。で、もちろんなんていうの、長いとかいうことなんてでかいの、バーンって。3メーターってすごい大きいですよね。ねえ、あっこまたさんぐらいあるからね。でもうちょっとちっちゃいから、ね、あ、そう、うん、2メーターもいや、ねえよ。何を言ってるんだよね。私はね、行ったので、前にもお話ししたと思うんですけれども、あのビデオ屋さんにアルバイトしてた子がいてね、静岡の方なんだけど、で、あのアルバイト最初だとやっぱり夜中もやるでしょ、あれにね、ビデオ屋さんって24時間やってて、で夜になると、あのガタッてなんか物が落ちる音がするんですって。でやっぱりほら、それ戸棚に整理しに行かなきゃいけないから、行こうとすると時間をパッて見て、もう2人ぐらいで勤務してるとね、もう1人の人が時間を見て、あ、いいよ行かなくてって言うんですって。うん、それやっぱ夜中の2時とか3時ぐらいにね、いや、いいよ行かなくてって。いや、でも気になるじゃないですか、でも今ガタガタって落としましたからって。お客さんが落としちゃったにしても、やっぱり店員さんこうね、整理しに行かなきゃいけないから、じゃあ、いや、行きますって言ったら、あ、そう、まあ行くなら行ってもいいけどみたいな感じなんですって、で行くと、あのやっぱりあるところの棚のビデオが落ちてるらしいの、でそれ直して、でそういうことが毎晩毎晩あるんですって。でそんな毎日、毎晩なんだ、毎日その時間に夜勤で入ってるわけじゃないんだけど、自分がその時間のシフトに入ると、だいたいその時間になると落ちる。でそれが、あの例の大人の男性向けのビデオのコーナーあるじゃないですか、そこに入るなんか狭いところを通って奥なんだって、お店の奥、でもそこのある棚のそのビデオだけが落ちちゃう。で、ある時に、なんであそこばっかり落ちるんでしょうね。最初お客さんがこう見てて落っことしちゃうとか、帰った後になんかこうちょっとグラグラってしてて怒っちゃうとかっていう風に思ってたんだけど、あまりにも同じところの棚のビデオだけが落ちるんで、何があったんですかって聞いたら、そのうちに行かなくていいよって言うんですって。そしたら、そこ あのビデオのコーナー上のところに、あのその防犯用のビデオが店内にあるんですよね、でお店の本当にこうなんていうの、天井のところにこうお店を映すこういう形で置いてあるんですって。で、あまりにもそのビデオが夜中の時間にパタッと落ちるんで、その時にどうなってるのかを防犯をある時に見たんですって、店長その方で。そしたら、その音がする時に、その防犯カメラのところに逆さを向いた女の人がこう上からこうって出てきたんです。逆さ釣りの女の人がカーって降りてきた。いや証拠が残るって言うのは、ね、でも基本的にこんな上に逆さで出てくる、でも天井から出てくる、そう、アクロバティックなんやねんみたいな、いや、そこですか。あ、そう。亀の子縛りになってたり、いやそういうんでも、ね、違う、確認しないでください。共犯にしないでください。あれですよね、こうやってだカメラの設定で、こういう設定はできるんですよ、あの、セキュリティカメラって、ね、逆にこう、逆さにつけたりする、マウンターつける箇所が一箇所なん で、それが狂ってるんであれば逆さに映ってる可能性あるんですけど、背景がちゃんと映ってれば、間違いなく上から出てます。で逆にしてもそこまでこう伸び上がってきてるってことですよね。それまた気持ち悪いよね。それはそれで怖いですよね。気持ち悪いと思うんですよ。ずいぶんあるみたいですね。あるよ、カメラは。ずいぶんあるんで、まあ無視してるみたいですね、もう。そうね。それ反応してるとどうしようもないんで。カメラ、この間、その、まあ僕、まあこうやって喋ってる以外の時に、まあありがとうっていうコンビで、お笑いライブもまあ出てるわけなんですけど、そこに、まあ。どういたしまして。ありがとうですね。ありがとうというコンビでやってるんですけどね。まあ
そのライブをね、見に来てくださるお客さんで、カップルの方がいらっしゃるんですけど、うん、まあ、彼氏さんが多分大学生ぐらい、19、20歳ぐらいなんでしょうけど、うん、彼女さんが女子高生なんですよ、うん、でその女子高生の彼女さんがその旅行先に行った時の話に、まあ、ちょっとつながる話なんですけど、うん、そのカップルの方がまずお笑いライブを見に来てくださって、うん、終わった後の外で僕ら演者が通用口から出てくるのを待っててくださって、うん、今日面白かったですみたいなの言ってくださる方が何人か待ってらっしゃるんですけど、うんうん、その時に、亜美さん今日面白かったです、ちょっと聞いてもらいたいんですけどって言われて、彼女のことをカメラで構えるとどうしても顔認証の四角いやつが、うんうん、彼女の顔以外にも何個か出るんですって話をされて、うんうん、なるほどと思って、まあ、ちょっと詳しく話を聞こうと思ったら、遡ってみるともう 何ヶ月か前に彼女さんが女友達と旅行に行かれた時に、旅行先からそのテレビ電話をかけてくれたらしいです、うん、で今日今こんな綺麗な海岸沿いにいるんですよっつって、このパッて自分のアップが映って、後ろに綺麗な海が映ってます、はい、で綺麗な海が映ってて、その喋ってる後ろで何人か、まあ、友達らしき若い子がわーって途中そのこの辺からになんか顔出したりとかもしてるんですけど、まあテレビ電話なんであんまり画像がいいものでもないんで、はい、どんな顔かぐらいまでは分かんなかったらしいんですよ。で、ああ盛り上がってんなと思いながら喋ってたら、そうそう友達紹介するねって言って画面をポチンって押すと、確かカメラが内側から切り替わるんですよね、はいはいはい、だ一瞬でパッて外側カメラに切り替わった時に、友達がそこに3人座ってるのが見えたんですよ。でその座ってる友達に向けて、今彼氏と電話つながってるからみたいなこと言ったら、友達がただ座ってたんですけど、わーって急にテンション上がって、はいはい、なんか遊んでます楽しいですみたいなことを言って、パッて画面戻して、うん、じゃあこんな感じだからっていう話をしたんですけど、外側カメラに切り替えた時に3人座ってたんですよ、うんうん、でその時おかしいなって思ったのが、4人で旅行に行くって言ってたんで、じゃあ後ろでこの覗き込んでた人たちって誰なんだろうなって思ってたんですけど、そんな気にしてなかったんですけど、それを最近その顔認証がいっぱい出ることが最近よくあるんで、もしかしたらその時にその海岸で何かを拾ってきちゃったんじゃないでしょうかという話を最近伺いました。うん、そうだよな、後ろに顔認証出るって言ったら一言じゃねえもんな。いやだから、うん、もうどこで言おうかなと思って。一応待ってください、僕は一人です。僕は今日原付で来ました。いやその原付気持ちを何だろう。一人乗りですから、それは。顔認証大体まあ、平面でしか撮れないんですよ、ソフトウェアですから。あー、データとしては平面でしか撮れないんですけど、はい、人の顔の認証ってここの目のラインと縦の鼻のラインと、あと機能で立体かどうかって見るんですよ。ですからあんまりミスないですよね、今の顔認証って。それが10年前ぐらいに、それでイギリスあたりではそれこそ街頭カメラでずっと撮ってる中から手配者を拾うとかって、もうそういうソフトウェアあったんですよ。イギリスはすごいからね、街頭カメラね。でそういうソフトかますんですって。でそういう技術が今一般に降りてきてるんで、それでテロップが今捕まってるんですよ。それぐらい精度の高いものが10年ぐらい前にもあって、それの技術が今応用で、こういう小さいものでも、昔は本当に PC でがっつりやんないとダメなぐらいのものだったんですけども、今はもう携帯ぐらいで動くんですよ。すごいよね。だから相当高い精度では撮れるはずなんですよ。でもそれ気になるね。それがってなるとなおさら怖いですね。どうしたらいいですかねって言われて、僕何とも言えなかったんですけど、ね、僕もです。そうそう、いや僕もですじゃないです。同じですよ。いや同じじゃない。気が合います、ね。気が合う、そういう話で気は合わないですよ。いやミキシン込みはありますよ。いやいや。そうそう。後ろに何人かいる。そうそう。いらない、いらないその、ね。後ろの人ドットコム。いらない、いらない。いいなそれ。いやよくないです。よくないですよ。とんでもない人たちの集まりですよ。いろんな危ないやついっぱい集まってる。K 君とかテレビ電話怖いですね。だからテレビ電話に映っちゃうねえ、うん、はい、そんな話なんだけど、まあカメラの話ちょっと最後に、はい、もう一個だけ聞かせておこうかな、はい、ずっとこのカメラで引っ張るつもりもないんだけどさ、はい、俺の友達がね、北関東某所にある、コンクリートプラント、うん、セメントプラントってかな、はいはいはい、うん、セメントプラントで所長をやってたやつがいるんですよ。もう今もう辞めたんだけどね。でそいつの会社っていうのはもう割とその広大な土地にセメントだけじゃなくてアスファルトなんかも一緒にやってる、はい、これね、でもこれ言うと割と限定されてくるんだけどさ、うん、
じゃあアスファルトなんかも一緒にやってるもんだから、もうとにかく普段ダンプとかトラックの出入りが半端じゃないわけなんだよ。だからそれなりにその場内での事故をとにかく減少させようっていうことね、はいはい、コンプライアンスの問題もあるし、はい、安全第一を掲げて、うん、でもうとにかくその場内カメラが半端ないわけ、いろんなところにいっぱいついてるわけ、うん、それでそこっていうのはその夜勤なんかね、アスファルトなんかは夜勤もやるから、コンクリートはやらないけどね、セメントはやらないけど、夜中でだって、そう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 、あのアスファルトをやってる人も聞かれるし、ね、だからそのアスファルトのプラントっていうのは24時間動いてる、うん、だからその交代制でその夜勤に回らなくちゃいけない、うん、はいはい、じゃあその中でその所長であるそいつも例外ではなくて、うん、やっぱり月に何回かそれは回ってくるわけだね、うん、でね、ある一つの部屋に入ると壁一面に昔でいうのあの白黒のさ、うん、あ角 の、 のモニターがバーッとブランクのね、バーッとあって、でそこにその分かりやすい不調で例えば A の27だ B の35とかって、そのカメラの位置とそれが見た分かる人、場内の人は分かるようにどこの部分を撮ってるよっていうのは全部こうダーッとこう一覧があるわけよ、はい、それを見てるんだって、はい、そしたらね、ある頃からかその一番右の一番角にある上にある一つのそのモニターがたまにこうジャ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 となったりとか、うこうプッとこう消えちゃったりとかまだついたりとかっていうことがこう度重なることが気づいたんだって、はい、あれ調子悪いな、あれどこ映ってるやつだと思ったの。でどこにもそれが例えば A の X とかってどこにも書いてないわけですよ、はい、でも確かに映ってるんだよな、これどこだと思ったのって、でね、そいつがねこうそれに気づいたと、あれ屋内だよなと、うん、え廊下、えどこの廊下なんだあれって、あれ俺ここ入って随分経つけども、あんなもう映してるカメラあったかなと思ったのって、それでね、まあそんなことがあって、それをまあその朝に来て人間に引き継ぐって言ってもいやー何も映ってないですよって、まあそこだけ映ってなかったりするんだって、その時に限ってね、おかしいんだ、夜見ると映ってたなーと、おかしいなーって、でそのうちに気のせいですよって見ながら半分言われるようになっちゃったんで、自分でもなるべくその気にしないようにしてたと、はい、でいつもいつもそのモニターずっと見てるわけじゃないんでね、別にね、だからその普通の当たり前にあの伝票を運転手に渡したりとかっていう作業もあるんで、それをやるために事務所にほとんどいるわけなんだよ。でたまにそっち側の部屋行ってっていうのは給湯室があるんです。その給湯室 のすぐ隣なもんだから、そのモニターがバーッとついてるとどうしてもそこでコーヒーなんか入れるときにこう気になるからもう見るんだってところに、はい、うん、でその時に見るとやっぱりその右の角がまたついてるんだって、はい、でこう見てみたらね、一人の男が向こうからすごい勢いでもちろん音が聞こえないんだよ、タバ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 タって走ってきて、カメラの人をタバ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 タダバダバダバダって行ったり来たりしたの、ずっと、ね、あれおいあれなんだと思った時に、うん、たまたま自分馴染みの運転手が来たんで、うん、皆さんコーヒーでもどうぞって言って入ってきたの、うん、だから、おおありがとうありがとう、ちょっと来い、ちょっと来いよって呼んで、何すかと、ちょっと見てくれ、ちょっと見てくれって言ってみたら、二人で見たって、うん、本当にそれなんか誰か走ってますね、これどこですかこれ、うん、いやそれどこだかわかんねえ、いやわかんねえとおかしいじゃないですか、うん、だってこの中のどっかでしょうよって、だよな、おかしいな、どっかだよな、これどこだろうな、どこだろうなって言って、二人でね、それはこれバカだなと思ったんだけどさ、運転手巻き込んでさ、二人で探しに行ったって気になってだけどその画面を見る限りではちゃんと照明がついてる、明かりがついてる、割と長い廊下なんだ、なんだけどそんなあの建物で電気がついてる建屋なんてどこにもないんだよ、その時間帯、おかしいな、気分かんないやつ、いや、それいいっすか、俺もそろそろって、悪いね、足止め暮らし悪かったって言って、その彼はずっと帰っちゃった、で次の日になってそれが気になったもんだから、朝の引き継ぎの人間にまたそれを言ったんだ、そしたらね、またすかって、だ見てください、まだついてないでしょ、そんなつかないんですってあそこはって言って、いやんなもねえよお前、昨日はダンプのダラダラで一緒に見たんだからと、本当ですかって言ってたんだって、でその日のその次の日も自分がたまたまその2連チャンで夜勤が入ってるんで、その日朝帰って家で休んで、でまた夕方出てきて、で夜勤に着くわけじゃない、その時に昼間の人間との引きずりがあるじゃない、その時にね
その朝自分が引き継いだその昼間の人間が自分に対してこう言うんだって、所長やっぱり所長ダメですよ、やっぱり所長間違いですよって、何がよって、いやあのモニターのおーおーおー、なんか分かったかって、ちょっと聞きなさい、連れていかれて、うん、裏見たら配線抜いた、でその長いその廊下ってのはずっと分からずじまい、それを知る気に、まあ結局そいつはちょっと体調崩して、ね、うん、その仕事はね今やめて自分でちょっと商売やってるけどね今ね、うん、そんなこと言ってたよ、うん、だから電源はもちろんその画像なんか出るわけもない、うん、ねいやねっていやでも、うん、やっぱちょっと物理的に何か左右何か物が落ちるとか、うん、その電源入って、まあ亜美さんもそういうの話ありましたよね、電源入ってないのに移るとかね、それは怖いですよね、さあ声から一旦ここで区切ろうか、はい、はい、それでは第3段目ということですね、さっきねカメラ止まってるのにあのねって話出したんです、いや本当ですよね、なんかじゃあここまでって一旦切り終わってすぐに話し始める、うん、親父ギャグばっかり収録されて階段喋って無口な人になっちゃってるんですね、そうですね、休憩中に全部喋っちゃう、そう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 、ね、うん、ぜひそれをお願いします、はい、あのある工事現場の方から聞いたんですけれども、うん、大きい現場だとなんかトラックのゲートがある台段ゲートあるあるあります、ね、でそのあるゲートを封鎖したっていう話なんですけど、うん、なんでって言ったらそこの、ゲートのさっきも言ってましたけどコンクリって夜張るんですよね、うんうん、じゃないとそこを歩いたりとかできなくなっちゃって、うんうん、固まるまでに一昼夜とかかかるんで、うんうん、最後にそうしてでみんな帰るわけですよ、で朝来たらそのコンクリあの張ったっていうんですか引いたっていうか職人さん怒ってるんですよ、誰だよって言って、でもうほら工期って決まってるからもうみんな真剣にやってるのに足跡がついてるっていうんですよ、男の人の、で誰だよここにこんなふざけてこんな足跡つけやがってって怒ってるんですって、またこれ初っていうか、うんうん、ね、あの壊してまた貼り直さなきゃいけないじゃないかって言って怒ってる、でそこの現場だけ何回も何回も同じようにそこに足跡が残ってるんです、うん、朝になる、うん、でそれがそのゲートが決まっててそこのゲートから出入りしたそのコンクリミキサー所っていうんですか、うん、それに限定してるらしいんですよ、でそのいろいろ事故とかを受けるのもその同じゲートって決まり出したんですって、うん、そのね1年とかかけて工事ってしていくんで、うん、だんだんそれが分かってきてそこのゲートを閉じたっていう、原因は分かんないんですよ、何があったかは分からないんですけど、そういう話を聞いた、あとさっき の, あのビデオつながりっていうかね、それはちょっと違う話なんですけど、妹さんっていう人がもともと見える人だったっていうんですね、である時あの北海道が実家なんですって、で彼なんかは東京に住んでたんだけれど、その時、おばあ様の法事があって、ごめんなさいおじい様だったかな、法事があって北海道の方にみんなお母様とかおばさんとか全員がその親戚が集まってたんですって、で東京のお家にはそのお父様も一人でお留守番なさってたらしいの、そしたらまあ法事でいろいろこうね、あの北海道でこうガタガタ親戚投資化していたら、そのおばさんが大変って、東京のそのおじさんとお父さんが倒れたって言うんですって、もうあのだけど北海道だから東京にすぐ帰るって言ったってタイムラグがあるわけじゃないですか、どうしようって言って、でダメ、今もうすぐに助けに行かなきゃダメって言われて困って、あの消防署っていうか救急車に電話をして、うん、であのこういうわけでお家の中で倒れてると、うん、だからドアを開けてその壊してでもいいからあの作ってくださいって、で最初はこうある程度こう言い争いっていうかね、なんでそんなの分かるんですかみたいな感じだったんだけど、うん、あの倒れてるんで本人も意識不明だと思うんでお願いしますってお家に入って、もうそれは許可しますからお家に入って助けてくださいって言って、で救急隊員の人が本当にお家に入ってったらお父さんも本当に倒れてた、であの2時間遅くてももうダメだっただろう、だから危機一髪、そのお母様の
かげで助かったんですって。でそういうことがあって、そのお母さんはその妹さんのことを命の恩人だっていうふうに思ってたんですって。でところがそのおば様っていう方が、お嬢さんがいらしたんだけど、お嬢様もこの間嫁がれて、でまあ安心なさったのかどうかわからないですけど、そのおばさんが亡くなったんですって。でそのお嬢さんと電話でお母さん話してる時に、あっって思って、そういえばその生前そのおばさんが写っている動画があると。で写真って今ねも気軽にたくさん撮るけど、はいはい、なかなか動画でないじゃないですか。それもこう声が入ってるとやっぱりこうね残ってる人たちって嬉しいですよ、そういうのを見たい。でそういえばあれがあったはずよってうちに、でそしたらそのジョーさんも亡くなったお母さんのそういう動画を見たい、ぜひぜひじゃあそれ発見したらうちに送ってって言われたんですって。でそれ玉内さんのうちにあるんで、ちょっとあなたねそういうおばさんの動画欲しいってお嬢さんが言ってるから、見つけて送って差し上げてくださいって言われたんです。でいいよって言ったものの、ね、動画っていうかテープが2000本ぐらいあるんです。だからちょっと大変だなと思って、こう座敷であぐらをかいて、でそこでこう一応なんかこう、ね、データだけはこう書いてあるので、はい、こう探してたけど2000本もあるからそんな容易に探しきれない、うん、で多いって奥さんを呼んで、ちょっとおばさんの動画を探すの手伝ってくれよって言って、でいいわよって言って、で彼はこう座ってそれを探してて、で後ろで奥さんもこう見てたらしいんですよ。そしたらある時パッと気がついたら、急にね無音になった感じがしたんですって。なんかほら空気がさっと変わるみたいな、うん、ありますよね、うん、あれって思って、その後ろに立ってる奥さんの息遣いも聞こえないんですって。で変だなと思ってパッて見たら、もう奥さんの足が、ところがその、こうやって見ると手が、奥さんの手が見えるんだけど、手を見た瞬間に、あ奥さんの手じゃないって思ったんですって。でこうやってずっと見ていったら、お洋服っていうかねスカートが見えたけど、その日奥さんが着てるスカートじゃなかった。で、あこれ奥さんじゃないやって誰だろうと思って、こういうふうにゆっくり顔を上げて見ようとしたら、その玉縫いさんの下の名前、なんとかちゃん見ないでっていう声が聞こえたと。それがおばさんの声だったって言うんですよ。あおばさんだって思って、見ないでって言われたから顔を見ずにふって顔を戻したら、目の前にそのおばさんの探してた USB がふんって置いてあったんですって。で、ああおばさんだって思ったら、その瞬間に音がバーって戻ってきて、奥さんもちゃんと後ろにいた。で、あこんなところに探してたおばさんのあったよって言って、でやっぱりこう差し込んでその記録を見てみたら、その時着てたお洋服と同じ姿でおばさんが映ってたって。うん、いい話、ね、それはちょっといい話ですね。うん、ねそういうの最後に持ってこようよ。そうちょっと温まっちゃいましたね。ほっかりしちゃった。うんね、あいい話だね。せっかく工事現場の話から一転して、ねね、ちょっとハートウォーミングですね。今週はこの辺で。また来週もあるんですかね。うちの父親が、まあ、建築業をずっとやってるんたんですよ。それで、まあ、うちのおじいさんもやってたんですけども、うちの人全く信じない人なんですけど、ある時まあ、ちょっと山をこう崩してそこを宅地にして、で、まあ、ちょっと大きい建設会社だったんで、まあ、ちょっと大きい施設作るってやってたんですよ。それ工事進まないんですよ、なかなか。親父がおかしいよって言って、もうちょっと行ってくるからって言ったら、なんか一角だけ全然手が入ってなくて進まないんです。で、なんであそこをこうさら地しないのって言ったら、いやお母さんちょっとね、ちょっと言いにくいんだよねって言われて、現場の人に。でなんでだって、ブルドーザーもあるしパンショベルも入れてるし、まあレンタルなんで、もう毎日毎日すごいお金かかるわけですよ。もうあんなのあれ半日だろって言って、やってくれよって言ったら、いやーちょっとやってもいいんだけどさって、どうしたのって言ったら、いやーなんかねここにいるさって、落ちたって呼ぶんですよ。呼んで、まあ重機扱う人3人ぐらいいて、
いや、みんなさ、岡田さん経験してるんだけどさ、ガーッとこう、ドーザーを入れる。パワーショベルでガサッてやると。そうすると、うわーっと声聞くんです。うん、男ですよ。うわーっと声が聞こえて、怖くてできない。うん、だずっとあそこだけ手つかず、うん。そんなことあんのって言ったら、いやもう、あれやれって言われたらもう、悪いけど、まあ下請けのね、道できないって言われて、うん、でそこ抜けられちゃうと困るんで、しょうがないんで、お祓いに来てもらったんですね、うん、だそれから出なくなったんですよ、うん、ただ特にそこ何かあったわけじゃないんですよ、うん、全然何も出てこないし、うん、ちょっと深めに掘ってみたんですって、うん、なんかあったのかなと、うん、あと元何あったのって言うと、いや本当にこう山になってたのをこうあって落としたんですよ、うんうん、だからまあ言わずに山の神だろうな、まあ、そうでしょうね、うん、土地神様ギャーって声なんですよ、うん、男の、うん、うわーってもうその叫び声が、うん、やめろってことやな、最初引いちゃったんだと思ったんですって、うん、でびっくりして止めてみてもいないし、こうやって数えたら全員いるし、うん、あらおかしいなと、そしてそれ1日何回も聞くわけですよ、うん、で変だな変だなと思ったら、やっぱり勇気自体に言えばね、おかしいって知ってるから、うん、なんかさ声聞こえないみたいな話すると、うん、いやそうだよなって話で、ちょっと気持ち悪いねっていう話になったらしいですね。なるほどね。俺そのブルドーザーの話でね思い出したんだけど、昔俺が初めて土建をね俺に教えてくれた藤原さんっていう社長がいるのよ、はい、でその人ってねもうすごい何したらいいのかな、ちょっとやぼったいけどそれモサなんだよ本当にね土建屋さんですね、もうただねすごくお得意のある人で、でそのダンプヌンからねそのブルーの乗り方からその免許を取らせてくれたのもそうだったし、そのユンボの乗り方からなんか全てを俺に教えてくれて、ペーローだからなんか教えてくれた人だったので、その人がね俺にとにかく俺自分のその会社をやるっていうことにとにかく教えてくれっていうことを教わりに行ってたから、ブルーになとにかく乗るためにはまずはそれバカ押しを覚えろと。バカ押しっていうのは普通の引き鳴らしって言ってね、ちっちゃいブルで例えば砂利がなんかをきれいに引き鳴らしていくっていう方法はまだまだ後だと、とにかくそのブルーでかいブルーを使って大量のね土砂をいっぺんにバカ押しってガーッと押していくことを覚えろと言って教えてくれたんです、はい、でねそれはどういうところだったかっていうとね、ある山の中へずっと入っていくんだよ。するとこうひときわこうぐーっとこう上りになってるところをポン登ると上が台地になってて、でそこにこう、まあ、北海道だからこう火山灰地なんだよね、はい、ある程度ね、はい、でそれをこうずっと進んでいくといきなりそこからドーンとこう切り立って崖になってるんですよ。で向こう側がこうすごい深い谷底になってて、はるか下の方になんかその小川が流れてるのが見えるわけ、でその川まではかなり距離があるんだよね、でそこにその残土って言ってね、他のところどっか掘削した泥をダンプに乗せて持ってくるから、でそれをダンプで上げていくんで、それがお前はそれ押していけと、崖の方へどんどん押していけと、はい、でそれをどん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 、そうすれば自然と崖が伸びていくからと、向こうに、ね、だからまだまだね、そのまだまだここはいける、ちゃんと許可取ってあるから、だからその埋め立てっていう形でな、これもっともっとその向こう側へこの大地を広げることになってるんで、それやってけって言われたわけ、でその時に俺が乗ったのがキャタピラっていうメーカーの三角キャタっつってさ、あ普通のこういうキャタピラじゃなくて、こう一回上に持ち上げる、動輪が上についてるんだよね、ここに、うん、でそういうでっかいキャタあのブルドーだったっけ、でそれに乗っかって、で俺がとにかくそのダンプ来るのを待ってるわけじゃなくて、でするとこう入ってきたダンプが中でぐるっと回ってケツから今度バックしていくわけだよ、するとちょうどこっちから見てるとあんまり下げすぎても落ちるんで、はい、そうですよね、ええ、だからある程度のところまで行ったらこっちでビーって鳴らしてやって、ええ、そうすると僕がわーって上げていく、うん、そうすると山になるじゃない、ええ、それを押す、うん、わけなんだよ、落とすわけ、ええ、ところが俺ねああいうものってやってるうちに慣れてくるんだよ、機械って、で最初はねもう向こうのハイドバンって言ってさ、そのあの押すプレートだよね、でかいんだよ、それも向こう見えないわけなんだよ、だから実際その前どのぐらい出てるのかっていう感覚がなかなか乏しいの、だんだんその感覚がついてくるとまだ前に行けるようになってくる、だからどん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 押していくうちにふっとあること気づいたわけ、普通は90度のこう崖でね、普通考えればね、
90度の崖のところへ押していくわけだから、その90度の崖が伸びていくように思うでしょ、そうじゃないんだ。土ってのはどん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 落ちていくと、こう斜めに斜めに落ちていくから、そのうちにこの崖が90度ではなくてこうなってくるわけだね。するとここでこう落ちると今度ここに山になるから、これをこう入ってって、これをこう押したくなるの、こう。あ、なるほど、はいはいはい、ね、そうするとこれがもうどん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 こう伸びていくから、一旦ここへ来たやつがここへ今度ブルがドンとここへ降りて、でここへ押していくわけ、これ怖いよ正直言って、だって斜めだね。そうでもね、それすら慣れるんだよ、何日かやると。でね、ある日俺がね、それをこうまたずっとやってたわけ、前の日に雨が降ったんで、あまり押さないよって危ねえからなってその親父に言われてたんだけども、大丈夫大丈夫ってもう慣れたからって、もう若かったしさ俺もさ、それでそれをまたこうダンプでガーってもう何時でも何時でももう並んでたから、だからとにかくどんどん押していかなくちゃいけないわけだ。でそれを押していくうちにね、それがこう、このこれがどんどん伸びてきたわけさ。で俺がブルでこうずーっと落ちて、ずーっとこれを押していく、また押していく、また押していく、どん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 やってるうちにね、俺結構暑い日だったもんだから、ドアを完全にこうガチャッと両側をガチャッと開けた状態で、こうこっちこっちイケイケの状態で乗ってたわけ。そしたらね、そのあーってエンジンの音に混じって、あーってなんか誰か叫んでる声がするんだよ。で、おーびっくりしたと思って、で、ドンってブレーキ、ブレーキって2つあるんだよ。両足と右と左にブレーキがあるんだけど、ブレーキ両側足をぐっと踏んだままこう見たのよ、そしたら、ちょうどその崖の上のところに一人おじさんがいるのね。それがね、すごいみそらしい格好してんだよ。あのね、まるでね、これはね、その表現的にこれがいいのかどうかね、合ってるのかどうかわからないんだけども、まるでね、本当にそのアイヌの民族衣装みたいな、着物っていうか着物じゃない、着物っていうか、もうあれを、もうごめんなさい、俺アイヌ民族衣装のこと、あれなんていうのかをね、よく自分でもわからないんだけど、そんなのをね着て、ここにこう鉢巻きっていうか、こう頭にこう巻き物をしたさ、人が立って、背の低いおじさんが立ってる、真っ黒に焼けた人が立ってるわけで、何か言ってるわけで、何って言ったの、いや、おじさん誰って、何って言ったの、そしたら、危ねえぞって言うわけよ、後はって言うわけよ、と思ったわけね。だから俺、あ、そう、だいぶ前に伸びてるなと思ったから、そのまま俺今度はバックのレバーをグーッと引いて、グーッと下がったわけよ、ずーっと下がって、下がるとケツでずーっと下がってて、ゴーゴードンってなるんだよ、なった瞬間にこの前の切り崩しが全部落ちたの、前にズドロロロッつって、全部だよ、全部がそのまんまものすごい幅でドドドローンと落ちて、うわーって揺れたのよ、地震みたいに。それでうわー落ちたーと思って、こっちまでキャタピラのさ3分の1ぐらい出てんだから、崖側に、やばいってとにかくもうね、アクセル全開にしてガーッとバックして、とまともなところまで、平らなところまで行って、いやー危なかったと思って、俺言おうと思ってバーッと降りてった、誰もいないんだよな、誰もいないの。硬さが違いますからね、雨降って重くなって、自分でこうやって固めてるわけじゃないですからね。あのね、場所にするとね、札幌から真駒内っていう方へ入って、で真駒内から俺がよく話する支笏湖っていうね、支笏湖線っていうのがあるんだよ。その支笏湖の方にずっと向かってった途中、左側の山の中に入ってったと思うんだよね。じゃあまあアイヌさんの土地だ。そうだね、そうだね、ね、まだ、これは、だからね、いや今考えてみると、後になって考えると、人間とほらその思考っていろいろとさ、錯綜するからさ、すごく背がちっちゃかった気がするね。するとそんなにコロポックルとかさ、ちょっと考えたくなります、ね、考えたくなるんだよ。ただよくその出てくれるのこんなちっちゃい人がさ、ね、そのちっちゃいおじさんがどう思っても答えてるアホもいるけどもさそういうことではなくて、本当にあの背の低いおじさんっていう感じだったよな。でもなんか風貌はそうですね、こう日に焼けて、そう出てくるあたり、まあ山の旅というか、そうね、だからね、あれはね、あれはすっごい不思議だったね。北海道はまだなんかそういうの生きてる感じするんですよね。そうだね、ね、こう自然がやっぱり多いのと、あとすごい特殊な
こうなんていうか、うん、岩石とかも特殊だったりとか、うん、あの亀子田なんかそうじゃないですか。そうだね、あれはこう旭川の入り口なんですけど、うんうんはい、大陸とこうぶつかってこう上がって、うん、いろんな岩石だからエメラルドグリーンの石とかあるんですよ。世界中探してもそんなとこないんですって。こうぶつかって大陸同士ぶつかって、うん、土地がせり上がったわけじゃなくて、結構深いところに石がこうやって出ちゃってるのが、うん、そのカモイボタンで、ものすごく不思議な色の石とか、うん、石狩川なんかもそうですよね。あのそうしたら多分もっと下からダイヤモンド、ダイヤモンドもう行ってください。いやそれは行きたいです、うん、それは川底70メートルあるそうですから、そのいやきついな半端ないよ、半端ないです建築現場になんかあの、うん、前にもちょろっと話したように、なんか、ビルの、まあ、潰れた平屋のなんか食堂の中で金縛りにあったみたいな話もあったと思うんですけど、うんうんうん、警備員のバイトしてた時があったので、うんうん、新築の工事現場とかにも全然ついたり、それこそコンクリート入れるところとかもついたこともあったんですよ。うんうんうん、で、前についた新築の本当、普通の民家の一軒家なんですけど、うん、割と工事が進んでて、家の方が結構出来上がってたんですよ。うん、3階建てで職人さんがずっと作ってて、その家の前にガス工事、地面を掘ってガス管を通してっていうのを担当する業者さんの僕が警備員として行ったんですよ。なんでそのガス工事して穴を掘ってるところの横にずっと立って、で僕ともう2人ぐらいいて、そこが細い路地だったんで他の車が入ってこないように通行止めをもう2人がしに行ってたんです、うん、ってなった時に、でまあ暇なんですよ言っても、うん、通行止めしてるから車も入ってこないし、うん、まあやることないなと思ってじーっと見てて、でガス工事どんどん進んで新しい管を入れてとかやってる時に、その建ててる新築の2階の窓からずっと外見てるおっちゃんなのかなっていう、うん、まあ若いのか、まあ、30、40ぐらいの方がこうやってやってるのが見えてたんですよ、うん、ああずっと見てんなと思って、職人さんとかがなんやかんやブイーンとかガシャンガシャンとかやってるのにずっと見てんなって不思議とまあ気にはしてたんですよ、うん、でそのまま放っといたら、でガス工事が割と進んでて穴が掘られてるんですけど、穴を掘ってるから、うん、歩いてる人が入んないようにコーンバーで登ってあるんですよ、入れないように、その中に入って穴を覗いてる人がいたんですよ。でうわっと思って、これで何かあったら自分の責任になるんで、あこれまずいぞって呼び止めようとした時に、その男性なんですけどセーター着て、顔が、あさっき上で見たあの人だと思って、あ関係者かと思って窓パッて見たらいなかったんで、あ降りてきたんだなと思ってその人のこと見てたら、その人はじーっと穴の中覗いてたんですよ。であじゃあよかった、なんかその家主の人か分かんないですし、うんうん、職人さんの関係の方か分かんないですけど、セーターですげえラフな格好でいるなぐらいに思って注意はしなかったです、うん、でそのうちほっといたら姿が見えなくなったなと思って、そしたらそのうちにトビの人とか職人さんがもうその鍵とか閉めて道具も運んでガス工事より先に作業終わっちゃったんですよ、うんうん、で全部あのハイエースに道具とか乗っけて、うん、ブーンって出ていかれてちょっと苦しくなるぐらいの時に、でもその窓からそのおじさんが顔出してるのが見えたんですよ、うん、あれと思って1階の鍵閉めてたんで、うん、いやこれおかしいな、もう家主さんがもうすでに住んでるのかなぐらいに思ってたんですけど、そう考えてもどう考えてもおかしいよななんて思ってる時に、ちょうどガス工事の方も終わりになって、じゃあ終わりになりますって警備員さんもお疲れ様でしたっつって、その通行止めをしてる2人も、うん、まあ戻ってきたんです、うん、その通行止めの看板しよって、でお疲れ様でしたってなった時に、その一人の警備員さんというのが後に僕にその、まあ、何本か階段を語ってくれる警備員さんの仲間なんですけど、その方がまあこの一軒家を指さしながら、ここダメだよなって、えっつったら、ここいや死んでるよ人がって言われて、マジっすかって、どんな人なんですかね、いやわかんないよね、多分死んでるよねっていう話をなさっていて、もしかしたら、だから僕がその見た人がそうなのかなと思ってパッて見た時に、そのおっさんの姿はなかったんですよ。ただその部屋の奥で白い光が揺れてるのだけが見えてたので、もしかしたら本当に亡くなった方が今もずっとそこにいるのかなという、そんな家にね新しくこの春から在家入居するんじゃないかマンションだろ、いやそれは新宿の3階建ての一軒家で、5年6年ぐらい前の話ですね。じゃあそれが立つ前にその何があった、多分さら地になる前の何かの時にあって、でそれが、季節的に春前ぐらいだったんで、まあ、そうかここにこの春から誰か入るのかと思いながらまあしょうがないから都内そんなもんかと思いながら帰りました。たまんないよな、でもなんすると本当にな。